はい、こんにちは、やすさんです。こちらの動画では SEC とリップル裁判の今後の3つの可能性について解説ということで、おなじみですね、弁護士兼 YouTuber のジェレミー・ホーガン弁護士がですね、Twitter で自身の考えをですね、共有の方をしてくださいましたので、そちらをもとにですね、解説をしていきたいと思います。題目ですね、こちらになります。可能性1、SEC は個々の被告、ガーリングハウス氏及びラーセン氏に対して来年4月に裁判を進める。可能性2、SEC は個々の被告に対する訴訟を和解させ、リップル社に対する最終判決の手続きを進め、その後、上訴する可能性がある。選択肢3、SEC はリップル社と個々の被告に対する全ての訴訟を和解する。最後に、私が考えもしなかったことが起こるかもしれないということで、一つずつ解説をしていきたいと思います。まず可能性1、SEC は個々の被告、ガーリングハウス氏及びラーセン氏に対して来年4月に裁判を進めるということで、ツイッター上でですね、共有の方してくださってます。で、今回のね、動画の概要欄の方に今回の動画の元記事のリンク、載せておりますので、そちらクリックしていただいて、こちらのツイッターですね、クリックしていただきますと、元のね、記事の方を見れますので、興味ある方はね、そちらから見てみてください。で、ジェレミー・ホーガン弁護士ですね、リップル社対 SEC の裁判で、裁判官が中間上訴を却下したことで、次に何が起こりうるのかに関して混乱が見られていますと。そこで私はあらゆる可能性を説明し、それぞれの可能性が起こる可能性と、それぞれにかかる時間を正確に、提示したと。それはということですね。概要、裁判官は略式判決を下し、前倒しの上訴を拒否した。前倒しの上訴っていうのはこの中間上訴のことですね。今回それがですね、拒否されましたので、それで SEC は裁判全体が終了した時点で 100% 控訴する権利を持っており、それは裁判判決が出た時点で発生しますと。だから今回中間上訴ね、まだ裁判終わってない途中で上訴をしたものに関しては拒否されたんですけども、裁判が終了した時点からまた上訴、上の方にね、上訴する権利の方はありますと。で、お分かりのように SEC には本当に有利な選択肢がないと、だからこれ却下されましたし、前の略式判決もね、不利な形で終わっておりますので、現在有利な選択肢がないと。で、可能性1としましては SEC は個々の被告に対して来年4月に裁判を進めると。これはですね、何かと言いますと、略式判決の方はもう出たんですけども、まだリップル社の CEO とですね、共同創業者であるガーリングハウス氏やラーセン氏に対して機関投資家に対する XRP の販売の責任をですね、問う陪審員裁判というのが残っていて、それが来年の4月頃にね、行われる予定とされています。で、その準備を進めていくと。で、その可能性が 39.456%。ちょっとこの可能性をですね、どうやって計算して算出出したのか、ちょっと共有の方されてなかったのでわからないんですけども、で、裁判官は、この事件の最も難しい部分だけを裁判に残していますと。で、ここで SEC は裁判であっさり敗訴を言い渡せる可能性もありますと。で、同時に、それと同時に、汚れた汚点の一部が一般公開されることになるかもしれないと。で、もし SEC が裁判に持ち込めば、控訴は2025年までは行われないと。つまり、控訴審の判決は2026年まで出ない可能性が高いと。で、その後、SEC は控訴審で勝ったとしても、そもそも訴訟はトーレス判事に差し戻らされる可能性が高いですと。だからね、もしね、今回、そのまま来年のね、4月に向けて準備して、そこでね、負けてしまってからまた控訴という形を取ったとしても、2025年までは行われないし、判決も2026年までは出ないと。で、そもそも判決が出て SEC が勝ったとしても、差し戻し、一番最初に戻るだけですよと。で、これが今回のトーレス判事のね、却下した内容が記載されている文章になります。そちらをですね、引用されておりまして、ここのね、最後の部分で、仮に命令が破棄され、本件が差し戻された場合、裁判所は第一審でこれらの問題のいきつわを検討する可能性があるという、ここをね、引用して、コメントをされています。で、さらにですね、では SEC はこの訴訟全体を裁判に持ち込み、リップル社に対する判決の気に入らない部分を上訴したいのだろうか。しかし、そのような状況で最も可能性が高いのは2027年に最終的な決着がつくことだと。正確には2027年6月14日だと。幸運を祈りますということですね。
で、もう一つ、可能性2としては、SEC は個々の被告に対する訴訟を和解させ、リップル社に対する最終判決の手続きを進め、その後、上訴する可能性がありますと。だからね、ここが、まずは SEC はね、あと残っている個々のね、ガーリングハウス CEO とラーセンさんですね、に対する訴訟に関しては和解させると。ただ、リップル社全体に対して、最後のね、最終判決の手続きを進めていって、その後上訴する可能性があると。で、この可能性が32.113% ということですね。で、これが SEC の最善の選択肢ですと。そのため、私は彼らがそれを行うかどうかを疑っていますと。で、被告個人と和解することで、SEC は控訴裁判に約9ヶ月から12ヶ月早くたどり着くことができますと。個人の方を和解したらね、非常に困難で行き過ぎた訴訟を回避することで資源とメンツを節約することができますと。で、個人の和解後、この訴訟は救済措置訴訟に移行しますと。で、これ救済措置というのはですね、ウィキペディアなどで引用させていただいたんですけども、法的救済として司法救済または司法救済とも呼ばれ、通常は民法管轄権の行使において裁判所が権利を執行し、罰金を課し、それはまたはその権利を課すための別の裁判所命令を下す手段、ということになります。いや、罰金のことですね。で、これもね、また先ほどの文章の方ですね、引用の方されてまして、さらに差し止め命令による救済、損害賠償、民事上の金銭的罰金に関する問題を提起する可能性のある救済措置の検討ということに、がね、そちらの文章の方に記載されていると。で、さらにですね、救済措置の訴訟には、なお数ヶ月を要すると。これが早期提訴が必要な理由である SEC の主張の一部であったと。で、この選択肢はまだ2026年まで続くと。正確には2026年8月14日だと。この可能性2に関してはね。で、そしてですね、選択肢3ということで、SEC はリップル社と個々の被告に対する全ての訴訟を和解しますと。で、選択肢3ということで、これはね、はいと、これは和解会議で起こる可能性がありますが、SEC はこれまでほとんど妥協する意思を示してはいませんということで、こちらまた文書の方をね、引用されてまして、まずね、最終公判前会議に先立ち、両当事者の弁護士は当事者自身とともに少なくとも1時間直接会ってこの問題の和解について協議するものとすると。ここでね、両者がね、和解する可能性があるかもしれないということで、そのね、ただ、まあ、和解に関してはね、SEC は妥協する気はないだろうということでね、コメントもされています。で、そして、和解は SEC にとってはいい選択肢だと。また新たな勝利を公表し、敵対勢力から多額の小切手を受け取ることができるのだと。裁判官はその判決が XRP に、特定された事実にのみ適用されることを明確にすることで、彼らのためにこの道を開いたと。で、この起こる可能性は 18.987% ということですね。で、あと最後に私が考えもしなかったことが起こるかもしれないと。で、これは誰にも分からないので、実現の可能性は 8.675% ということで、ただお分かりのように SEC にはいくつかの長くて最悪の選択肢があると。だから長いとね、2027年とかね。一方、略式判決はもう出て、略式裁判はこの国の今法律であり、早くとも2026年までは変わることはないだろうということでね、今後のね、流れについてですね、説明されております。だから SEC がね、また上訴とかね、反対申し立てとか、どんどんまた進んでいくかと思いますので、またですね、日々、細かくですね、情報の方を追ってですね、共有の方、していきたいと思いますので、また見ていただければと思います。で、僕の方はリップル関連とかですね、SEC 含め XRP レジャー関連はですね、毎日海外の方から情報の方を精査しております。できるだけ動画を毎日ですね、配信できるように頑張っておりますので、よかったらまたですね、別の動画も見ていただければと思います。また質問に関しても受け付けておりますので、動画のコメント欄概要欄の方に、僕の公式 LINE のリンク貼っておりますので、何か気になることと暗号通貨全般についてもですね、受け付けておりますので、よかったらですね、この機会にお友達追加とコメントの方よろしくお願いいたします。はい、ここからはですね、宣伝になってしまいますが、リップル仮想通貨投資で法人化に成功したやっさん LINE 公式アカウント開設、仮想通貨に関する悩みを専門家が回答しますということで、今僕の方ではですね、仮想通貨、暗号通貨の疑問をですね、気軽に、聞くことができるですね、LINE サービスの方を、提供の方をさせていただいております。何かね、気になることと、わからないこととですね、ご不明点
ントございましたら、こちらの方からですね、お友達追加していただいて、僕の方にですね、コメントをしていただければ、僕が直接ですね、コメントの方に、返信の方をさせていただいております。またですね、こちらの LINE では、1、本当は教えたくないハイブリッド資産運用法、2、投資経験ゼロでも毎月10万円目指せる投資手法。3、ブログ、YouTube では言えない仮想通貨の裏情報、などのですね、限定で配信させていただいております。特に、初心者だけど、投資で毎月安定して10万円目指したいって人には、かなりですね、有益な情報になると思いますので、この機会にね、よかったら、お友達追加していただければと思います。動画のコメント欄、概要欄の方に、僕の公式 LINE の登録リンクですね、貼っておきますので、そちらからですね、お友達追加していただいて、コメントしていただければですね、すぐに、ご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。